先生にいろいろ曲を教えてもらって、じゃあ12番街後でみんなで弾くよ、ヒロマーチ後でみんなで弾くよ、グーファスみんなで弾くよ、なんか事前に今日の伊藤さんとか島さんとか先生とオンライン飲み会みたいな形で打ち合わせしてた時に、みんなで弾く曲でもう弾ける曲がどんどんなくなっていって、じゃあ何の曲にしようかなって言って、残りわずかな弾ける歌の中から「オーシャンゼリーゼ」を弾こうと思います。あと1曲弾こうかな。次はこれももう先生に習い始めてすごい最初の頃に教えてもらった、メドレーフロムウクレレブルースっていう何の3曲でしたっけ。アローン、なんとかトレイル、サンセットトレイル、ハオレフラの3曲のメドレーです。
準備。ここすごいいぶされますね。